消費の勢いが増す中国での事業進出を検討している会社に向け、今日神戸市でビジネスセミナーが開かれました。この中国ビジネスセミナーは、中小企業の経営支援を行っている県の外郭団体、兵庫産業活性化センターなどが企画しました。今日は中国在住のコンサルタントが、中国は世界の工場から消費地に変わってきていたり、消費者は支払いに現金を使わなくなっていたりするなどと講演。販路拡大や進出を狙っている企業の担当者40人に向けて、年率 6% 台で成長を続ける中国市場の現状を伝えました。食品関係を取り扱っている企業さんが多いと思いますね。日本に比べて非常に成長国と言えるかと思いますので、そういうところに非常に市場として魅力を感じられる企業が多いと思っております。兵庫産業活性化センターでは、県内の中小企業を対象に電話やメールで経営の相談を受け付けているほか、ホームページでも情報を公開しています。